今までの思い出をどうぞ。マインクラフトの思い出か。やっぱ一番印象に残ったのは、あのさ、トロッコでさ、別の町からさ、住人連れてきたところ。あそこ嬉しかったね。右も左もわからぬままトロッコ掘ってってさ、穴掘ってってさ、むちゃくちゃ長かったじゃん。俺まさか本当に繋がると思ってなかったんだよ。あそこやっぱ一番印象に残ってる。まあ、海底神殿もそうだし、海底神殿じゃない。海底のさ、お家まだ結局行ってねえな、あそこな。んで、ねえ、ちゃんと一応、その海の中の家も作ったし、街から人運んできたし、ゾンビになった村人を蘇らしたし、最終的には大繁栄を、ね、大繁殖したしね。ただやっぱ砂漠の方にあった街とかさ、もっとこの世にある、もうあまたあるであろう街をいろいろ散策したかったな。ピラミッドに落ちて殺されたりな。ネザーで。何回ロストした？多分10回全ロスぐらいしたんじゃない？一番辛かったことは何だろう？いや別にねえな。何辛かったことって。な、俺全ロストとか正直全然何とも思わないからな。やった、またダイヤ集められる。ああいう作業好きだし。一番辛かったことは、もっとみんながめっちゃ流行ってる時にやって、なんか他の実況者と一緒にやりたかったの。それが一番辛い。今。この流行りが廃れた状況で、一人。ね、そんなみんなやってねえのに、一人だけ、取り残されてる気分。楽しいだろうな。だからみんなあれなんだよな。マイクラで鬼ごっこ。何が鬼ごっこ？おめえよ、普通によ。外であるやん、バカ誰が。と思ってたけど、俺もマイクラで鬼ごっこしてよ、みんなと。MSSP あたりと、やりませんか？入れてくれませんか？僕のこと。謝罪するんで。あなたたちがやっていたマイクラ鬼ごっこバカにしたこと謝るんで。俺と一緒にマイクラ鬼ごっこしませんか？なんか大人になってこんなにゲームハマったの、あんまないんじゃないかな。こういう単純作業。一人で黙々とやる。で、ガキの頃にやったモンハンに近い何かを感じたわ。いや、エンドロール飛ばしたくない。これなんか、終わりに何かあるでしょう。俺は、絶対ダイヤがちょっと入ってると思う。ジ・エンドの。マインクラフトの、クラーのアーがさ、クリーパーだったじゃん。ジ・エンドの、イーがなんか、ダイヤみたいな。あ、フィンの可能性あるな。フィンだったら、あれだな。アイが、アダムだったりするんだろうな。来るか？あ、やだ、終わらないでくれ！やだ！終わらないでくれ！なんでそんな、お、味がねえな！お前さ、だから海外ドラマとか好きじゃねえんだよ、お前、視聴率と、完全に視聴率がなくなるまで擦り続ける。美学がないのか、貴様らには。何この。はい、オッケーでーす。お前ら集合。皆さん、僕は今からラスボスに挑んできます。これもひとえに皆さんが僕の活動を応援してくれて、いや、誰一人も見てねえじゃねえかよ。僕の活動を応援してくれた成果であると思います。必ずや、俺も混ぜろ、このぐちゃぐちゃ、ムカデ人間だろうな。そうしよう。ムカデ人間だ、俺たちは。お前たちみんなムカデ人、種族にムカデ人間。帰ってきたらいっぱい小作りしような。この家一面にベッドを並べて、なあ、100人子供作るからな、帰ってきたら。